子供たちはある程度大きくなると口に入れていいものとダメなものを区別できるようになります。しかし動物たちはどうでしょう。今回の動画ではバーベキュー用のトングを丸飲みにしたヘビやカメを食べたワニなど奇妙なものを食べてしまった動物たちをご紹介します。ワニはグルメではなく食べ物に無頓着な動物です。ですからワニがカメを食べたとしても何も驚くことはありません。それでも生きたカメが3匹もワニのお腹の中で見つかったとなるとそれは少し印象的です。 YouTube に投稿されすでに4600万回以上再生されているこの動画は本来ワニを解体し調理する様子を紹介する目的で撮られました。手始めにまず胃を切り開いて内容物を取り出します。ここでとんだサプライズが見つかります。3匹の生きたカメが出てきました。ワニは獲物をよく噛んで食べるのではなく基本的にそのまま丸飲みにします。それにしてもワニの胃の中から3匹ものカメが出てくるとはまるでおとぎ話のようです。救出されたカメたちは元気そのもので足や頭を動かしていますし甲羅にも傷一つありません。ゴールデンレトリバーは多くの国で愛されているペットでありアメリカではいつも人気犬種のトップ3に入っています。しかしゴールデンレトリバーにも欠点があります。それはあまりにも好奇心が強すぎることです。生後10ヶ月のゴールデンレトリバーコルビーが突如体調を崩しました。2日間にわたり嘔吐をし続けたので心配した飼い主はコルビーを動物病院に連れて行きました。そこで撮影されたレントゲン写真を見て皆がショックを受けました。コルビーは電球を飲み込んでいました。しかしそれは小さな電球で噛まずに丸飲みにしていたことも幸いでした。さらに驚くべきことはコルビーは1日入院し点滴静脈注射を受けた後見事に電球が体外に排出されました。ヘビは賢い動物だと考えている人は多いと思います。その真偽はともかく少なくとも自分が食べられるものと食べられないものの区別はあまりできないようです。こちらは南オーストラリアのニシキヘビウィルソンです。ウィルソンの飼い主アーロン・ローズさんはバーベキュートングで水槽の中に餌のマウスを入れました。ウィルソンはトングに噛みつき離そうとしませんでした。仕方がないのでアーロンさんはトングを水槽に残して後で拾おうと考えました。しかし少しして戻ってくるとトングがなくなっていました。トングを吐き出させるのは危険なのでウィルソンはアデレード大学病院に運ばれそこで3時間に及ぶ手術を受けることになりました。獣医師は切開を行いトングを内臓から取り出しました。手術は成功しトングは無事に摘出されました。タイではカメに硬貨を投げると幸運が訪れると信じられています。これが真実であるかどうかにかかわらずこの伝統はカメの寿命を縮めてしまっていることは確かなようです。タイのシラチャーで地元で有名だった25歳のアオウミガメが死んでしまいました。2017年3月、このカメはバンコクのジュラロンコン大学に運ばれ7時間にわたる手術を受けました。体内からは1000枚近い硬貨が見つかりそのために金属中毒を起こしていたのです。1回目の手術は成功しましたが2回目の手術の後カメは昏睡状態に陥ってしまい再び目を覚ますことはありませんでした。獣医師のナントリカ・チャンツ氏はこのカメの死を発表する際涙を抑えることができませんでした。彼女はこのカメももっと長生きしもっと自由に泳いだり食べたりしたかったであろうと話しました。
ジャンボは1860年にスーダンで生まれたアフリカゾウです。母親は密猟者に殺され、赤ちゃんだったジャンボは商人に売られました。こうしてジャンボはパリ動物園に行き着き、その後ロンドン動物園に移されました。さらにアメリカのサーカス団に買い取られ、ニューヨークのマディソンスクエアガーデンのパフォーマンスでは飼い主に大きな利益をもたらしました。1885年のある日、ゾウたちが導かれて貨車の方に向かっている時、急に列車が動き出しジャンボに衝突しました。ジャンボは間もなく死にました。悲しみに暮れた飼い主は人気者のジャンボを剥製にしました。剥製制作の過程でジャンボの胃の中からはイギリスのベニー硬貨、金属の留め具、鍵、さらには警察の笛までが発見されました。想像してください。一組の靴下を洗濯機に入れたのに、洗濯物を干して取り入れる時にはペアではなく片方だけになっています。そのような時は人間の最良の友、犬に尋ねるべきかもしれません。3歳の犬が苦しそうに嘔吐しているのを見て、飼い主はすぐに愛犬を動物病院へ連れて行きました。 X 線検査をして、獣医師は犬の胃袋に大量の異物が入っていることを確認しました。胃から出てきたものを見て皆が驚きました。 43.5 足分の靴下です。興味深いのは、これだけの靴下が消えてなぜこの家族は何も気づかなかったのかです。いずれにせよ、幸運なことに手術で全ての靴下は取り出され、そして何よりも重要なことに、このワンちゃんはすっかり元気になりました。アメリカの NBC ニュースが伝えたところによると、体長6メートルのビルマニシキヘビグディには電源コードや操作パネルも一緒に電気毛布を丸飲みにしてしまいました。グディーニの飼い主であるカール・ベズノフスカさんは、グディーニが寒くならないよう水槽の中に電気毛布を敷いていたと話しています。また彼はこの毛布が餌として与えたウサギに絡まってヘビが一緒に食べてしまった可能性があると考えています。獣医師はグディーニが毛布を飲み込むのに6時間はかかったであろうと考えています。グディーニは動物病院で手術を受け、無事元気になりました。動物病院から巨額の請求書を受け取った飼い主のカールさんは、きっとグディーニに長々とお説教をしたことでしょう。いくらふわふわだからといって毛布とウサギは全くの別物です。何度も同じ間違いをされてはたまったものではありません。イギリスに住むアイリーン・ペイズリーさんは、飼い犬の名前をメイシーからラッキーに変えようかと考えています。というのも、この犬は20センチの包丁を飲み込んだものの何ともなかったからです。生後3ヶ月のスタッフォードシャーブルテリアのメイシーがクンクンと苦しそうに泣いているのに気づきました。彼女はメイシーがおもちゃでも飲み込んだのだろうと思いました。アイリーンさんは心配し、大急ぎで動物病院に向かいました。そこでレントゲン写真を撮り、獣医師は我が目を疑いました。メイシーの腸には大きなナイフが入っていました。アイリーンさんはいつの間にメイシーがナイフを飲み込んだのかさっぱり見当がつきませんでした。おそらくこっそりと食器洗浄機から取り出したとしか考えられないと話しています。幸いなことに、メイシーはナイフを持ち手の方から飲み込んだので傷は小さく済みました。すぐに手術が行われ、ナイフが取り出されるとメイシーはすぐに元気になりました。世界は様々な大きな問題を抱えています。その一つがゴミです。大量のゴミや廃棄物は街の中、海岸、海にあふれているだけでなく、
野生動物たちの体内も蝕み始めています。悲しいことに、私たち人間は自分たちの住む地球とそこに住む全ての仲間を苦しめているのです。インドネシアカポタ島のワカトベ国立公園に死んだマッコウクジラが漂着しました。マッコウクジラの遺骸を解剖すると、115個のプラスチックレジ袋、25個のプラスチック製コップ、一足のスリッパ、そして様々な破片が出てきました。今回はここまでです。ぜひご意見やご感想をコメントにお書きください。この動画が気に入ったらいいねを押してぜひシェアしてください。ではまた次回お会いしましょう。